栗岡梨沙さん。高校2年生の時、テニス部の活動中の事故で重い障害を負いました。両親は寝たきりの梨沙さんを付きっきりで介護しています。どこに問題があったのか、発生させないために何が必要なのかいうのは、学校単位だけではなくてもっと大きな視点から見てもらいたい。ある独立行政法人が持っていた学校での事故のデータ、公開されている2005年度以降、亡くなった子どもは1614人、何らかの障害が残った子どもは7115人に上っています。私たちはその一件一件を分析。見えてきたのは、同じような事故が何度も繰り返されていた実態でした。給食で食べ物を詰まらせ、小学生が窒息死する事故、地面に固定されていないゴールポストが転倒する事故、そして窓からの転落。ある地域では数年に一度でも、全国で見れば毎年のように事故が発生。教訓が十分に生かされていないのです。学校で起きている事故っていうのはコピペ事故のようなものなんですよね。子どもの事故は新しい事故っていうものはありません。どこかで起きたもののそのものの繰り返しなんですよ。同じような事故が繰り返し起きる理由、その一つが、再発防止に欠かせないはずの調査が十分に行われていないことです。栗岡梨沙さんが倒れたのは2007年5月、中間テストが終わり、10日ぶりに行った練習中でした。事故から2ヶ月後に入手した学校が作成した1枚の報告書、そこには梨沙さんがなぜ倒れたのか、詳しい原因は記されていませんでした。曖昧な返事ばかりで、なかなか私たちが思ってる答えが返ってこないっていうか。両親は娘が倒れた理由を自ら検証し始めました。父親はテニスコートに通い、気温を測り続けました。さらに部員や専門家の協力を得て練習の様子を再現。そこから高い気温の中、休み明けに負荷の大きな練習を行ったことで、梨沙さんが熱中症で倒れた可能性が見えてきたのです。真実を明らかにしたいと、県に対し損害賠償を求める裁判を起こした両親。事故から8年、裁判所は熱中症を防止する義務を怠ったとして学校側の責任を認めました。しかし、梨沙さんが倒れた後も事故は続き、一昨年までに21人が熱中症で命を落としたと記録されています。共通点に手を打っていけばいいんだけれども、結局はちゃんとそれを調べないものだから、同じことはずっと起き続けていくと。事故から子どもを守るために、データと向き合い教訓を導き出す姿勢が、私たちには今求められています。